ちょっと晴れましたね。昨日雨でしたけどね、今日晴れてきてるね。すごいね、柿がね、もう干されてきてます。昨日はね、1個食べました、柿をまたもう食えますよ、このぐらいが一番好きかもしれないな、俺な。あの、皮皮になっちゃうとね、もうなんかあの、ま、カニとカリカリとしたお菓子みたいでね、どうも好きなんですね。お、まゆちゃん起きております。ご飯食べるかね。これ一番上のここの葉っぱは取れたけど、ここから出てきますね。植物ってのは不思議やね。おい、伸びしてる伸びしてる。で、まゆちゃんのご飯をちょっと見ましょうかね。これちなみにあの、さわし柿って、これさわし柿なんですよね。アルコールつけてこうしまっとくと食べれるようになります。これ食っちゃおうかな。ちょっとうまそうだね。2つぐらい食おう。後でいいな。それで味噌汁を作るけどね。あ、うちあげあるから、これも使わなきゃダメでしょ。これなんだろう。あ、リンゴだな。リンゴの花はこれ帯。今日は何食う。魚は食ったでしょ。これは何だっけ。あ、これまだ昨日のあれだね、このぬか漬けですね。ぬか漬けは一回ひっくり返さないとダメですよ。味噌汁だな、まずはな。味噌汁作って、魚は焼かれてるのがまだあんて、おっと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 、ピピ、おさい。これは鳥だね。鳥は蒸し鶏するか、夜の昼だな。これね、サバが来てますから、サバをちょっとぬか床につけますか。これももうそろそろ食いたいけどね。焼いて醤油につけてまた焼いてかな。そう、美味しそうですよね。じゃあちょっとオーブンでこれもう今焼き始めましょう。魚はぬか床につけて、ぬか床つけてもまあすぐ食わなくていいんだろうね。これがちなみにあの、こっちがね、丸干しイワシの方のぬか床なんで、ここに入れちゃいましょう。それでいいんじゃないかな。じゃあまずは味噌汁だね。味噌しょう。ピーマンがすげえいっぱいあるからさ、ピーマンちょっと、あの、ピーマンちょっと醤油で炒めて食べよう。古い方かな。味噌しょうしょう。ズッキーニ入れちゃおうかね。あの中にね。これも入れよう。昨日これ、あの、少しかき揚げにしましたけどね。あ、このぐらい入れちゃおうか。もうちょいでしょうか。セロリは美味しいんだよね、意外と。ナスは、まあいいか。ナス入れようか。これ、味噌汁だね。それから、これも味噌汁だろ。味噌汁を、これ大根だね。これもじゃあ、ぬか床入れよう。簡単に決めとる。ドクロだね。あ、これはピーマンだね。こっちの先か。これ辛いピーマンじゃないの？いいか。じゃあまあこのピーマン先だね。ナスちょっと入れたいね。じゃこのナス入れようか。ズッキーニあと2本あるね。ズッキーニも入れちゃう？うん、ズッキーニ、1本半入れよう、ズッキーニ。すげえな。まず味噌汁作るんだけどね。ナスにズッキーニ入れちゃうの？いいの？それで魚もつけますけれども、魚つける、これ焼くでしょ。なんかだんだん朝は一番なんていうの、いろんなことしなきゃいけないっていうか、いろんなことするといいことがありますね。これをつけますからね。別のタッパーがいますね。別のタッパー、魚をね、これぬか床につけておくととてもいいですよ。それで、今日ズッキーニとかを入れるから、それはまず切らないとね。これだけ切りましょう。パッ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 。なんかだんだんあのぬか床に入れるものをね、どうするかによってあの違いが分かってきますよね。あ、そうだ、まゆちゃんのご飯は用意してね。
まゆちゃんのご飯。まゆのご飯はここにある。まゆのご飯はここにある。これがまゆちゃんのご飯。ご飯ね、まゆちゃんのご飯。はい、これをちょっとチンしておきましょうか。これね、ちょっと少ないね、かわいそうだね。何か入れてやろう。何か入れてやるか。このカツ入れてあげようか。このカツね、このカツをちょっと、このカツを一緒に食わせてあげよう。やっぱまあ、飛ばない。はい、これで、ね、まゆちゃんご飯。はい、ちょっとチンします。それで、これズッキーニだね、ズッキーニ。あ、もうなんか乾いちゃってるね。ズッキーニ、4割で十分ですね。4割で、これはセロリね。セロリは半割。大根だよ。あ、まゆちゃんのご飯はこれまゆのご飯使おうか。大根はもうちょっといいのを買ってきて干して入れましょうね。これね、こう、ズッキーニはね、酸っぱみがあんま出ない。多分そのこのズキニ自身の持ってる、そのなんていうの、マイクロバイオーム系がそういう系なんだろうね。ここで十分塩しておきましょう。ナスも入れる。ナスは夜牛肉で汁だな。よし、だいたいこうやっている間に、ちょっともういいんじゃない。よしよし。はい、これまゆちゃんのご飯ね。ちょっと熱い。うん、OK ですね、まゆちゃんのご飯ね。ちょっとごっつおだね、今日ね。まあ、ほら、待てだーなあ、ダメ、まだだ、もうちょっとだ、だ、今日はとんかつ入れてやったんだから、だ。だあ。よし、はい、よしになりました。はい、俺なあ、来世で眉に飼われる人間になって生まれたらどんな意地悪されるんだろうね。そう考えるとやっぱりあんまりもう悪いことしたくないよね。人間やっぱりなんていうの、その輪廻転生。はい、じゃあいきます。よし、年取ったらこれこう持ち上げる力なくなったらどうするんだろうね。ああ、ちょっとやっぱ重しが少ないと、上がってる水が少ないね。でも中には十分水が閉まってありますから、今日はぬか床からは特に出さなくてもいいと思うんだけど、ちょっとこのナス出したいね。うまそうなナスやね。人参とかがあるしね。そこにね、もう水が随分出てるから、そこのやつをこう上げてやればいいよね。これは何だろう。これは株だね、株。なんか出さないって話だったよね。これパプリカですね。もうちょっとパプリカ置いといてみようか。どんなのになるかね。出さないって言いながら君はもう出してるね。何を出すの？ちっぽこか。
これはあれですね、月桂樹の葉ですね。月桂樹はやっぱローズマリー、ローズマリーじゃねえよ、ローズマリーもあるんだけどさ、これセロリですね。セロリ距離出るか出すか、なんかどんどん出しておりますあ、これなし、リンゴだ、リンゴ面白いね、リンゴね、どうなっていくか楽しみだね。これリンゴ、リンゴこれこのぬか、ぬかの宇宙ができ始めた頃からずっとありますよ、リンゴ。これはなんだ、これこれなんか葉っぱだね、葉っぱだね、面白いね、葉っぱ。この辺まで出せばいいか、あんま出したことなんないね、これだとね。じゃあこっち側にちょっとこのズッキーニ軍団をね、塩で揉んでありますから。ズッキーニ軍団パヤッパー入ります。いいね、ズッキーニ軍団が。ここら辺ズッキーニのあの鉱山になります。ズッキーニ鉱山、こっちの方を掘るとズッキーニが現れます。ぬか床の世界。あ、今日はちょうど予感兵衛なぬか床だね。ぬか足さなくても良さげだね。昆布も出しましょうかね、一つね。昆布も出しましょうかね、一つね。あ、これかぼちゃだね。まだあるかぼちゃ。これはナスだね。ナス、ナス軍団もういいろ。よし。はい、じゃあナス軍団出しました。これからこのね、ぬか床の世界で、さまざまな物語が始まるのですよ。ちょっとぬか床足すか、やっぱり。少ない感じするもんね。まあ、あの、野菜と一緒にぬか床も出てきますからね。ぬか床をちょっと取ってきますか。はい、あっちにあります。もう毎日は食い終わりましたね。あ、なんかあそこでおしっこするぞ僕みたいなポーズ撮ってますね。何？何だ？よいしょ。このぬか床もうちょっと小さいタッパに移して手前の方に置いとけば楽だね。毎回あそこが歩いていくと大変だ。そんな遠くねえよそんな遠くねえよ。はい、でね、ぬか、ちょっとそこを出しておかないとダメなんだった。その中に入れないとダメなんですよね。やっぱ、あの、塩サバをぬか漬けにしないとダメなんでね。で、こうやってあのぬかを外出して使うぞみたいな感じになったら、こっちに足しられないとダメなんだけど、ただ足してもダメですよね。やっぱり野菜入れて足さないと水が上がんないから。昨日パイコをね、やったんですよね。これ昆布だね、うまそうだね、昆布だよ。この野菜の葉っぱみたいなのはあんま食うとこないからさ、いいことにしよう。はい、オッケー。あ、そうだ、ここにぬか入れないと。ぬかはね、こうやってあの肉とかあの魚に使われるから、こっちからぬかを足してやりながらね。これ2つぐらい足せばいいんじゃないかな。ちょっと今回は水が少ないね、やっぱりね。上がり方少ないね。水の上がりが少ないからね。これはこうやってナス、昆布、なんか本当にぬか床日記だよね、ここのとこしばらくこれも面白いね、ぬか床日記だよ。今日は人口推移的にぬか床の人口が非常に高くなっております。人口推移、
ぬか床人工すひひ。こうやってね、はい、こうやってちょっと重いおもしにしました。今日はこの間からこのおもしにしてるんだけどね、ちょっと重さが足りないようですね。よいしょ、ここ置けばいいんで、ここな。はい、じゃあ重しを変えましょう。これがね、これが一番妥当な重さみたいな感じ。はい、これでまた小水が上がりますからね。ぬか床、こうやっておけばいいんだ。ほら、ちょうどなんかあつらえたようだね。あつらえたようだね。あつらえたようだね。このぬかはちょっとこっちにね、出してやって。この人たち、ここのまんまでね、こうやって。あ、やっぱ。こちらね。昆布だね。昆布に、ナス。青い葉っぱ。これセロリだね。今日いっぱいセロリ入れましたね。セロリこれ1週間、3日か4日か。で、そしたら、このさらにね、こうやって置いておいて、後で切って食べます。後で、しかも切って食べます。もう切って食べます。もう切って食べます。塩サバですね。塩サバ、サバ。150円だからね。3匹で150円、半額だからさ。もうこれ、すぐ悪くなっちゃうね。本当にすぐに匂い出ますから。ちょっと、まあ、あんま洗わないでいいね。塩サバだから。まあ別に、塩サバだからってことはないか。まあ、ちょっとでいいです。軽くでいいです。そんなずぶっと入ってなくてもいいんですよ。こうなってるだけで、もう全然変わってきますから。目には見えないけどね、ぬか床の、ぬか菌が、ぬか菌。ぬか菌なり、我はぬか菌なり。そういう感じ。できますからね。はい、じゃあ我はぬか菌なり。カルデブは抜かきになり、ほら、こっちが目指しですからね、目指し。なんだっけ、イバチャチンコやつ、これは塩サバ、塩サバです、塩サバ。なんか、まゆちゃんが下に来てますけどね。はい、じゃあこれで、次は味噌汁作りました。味噌汁の方、作りなさい。まず味噌汁を、これがね、葉っぱで、この葉っぱあればいいよ、軽くね。この葉っぱとこれくっつけて味噌汁出来上がり。あ、もう悪くなりそうだね。なんか今日も真空にして、鮮度高くなんか持たせるようなんていうのね。あれなんかもう結局はこう野菜買うけど腐らしちゃうよねっていうさ、そういう人たちのためだけど、正直腐るんだったら味噌汁にして食っちまえってね。それだけの話なんだけどさ、味噌汁にして食っちまえ。もうなんかそれが、そんなことやっていいのって思っちゃうんだろうね。水ドバドバってやってさ、それで味噌汁にして食っちゃえばいいんだからな。分かったか。はい、でまず雪ひなね、雪ひな、うん、味の素の、だしパラパラって入れるだけでいいんだからさ。おい、商品名出していいんか。悪いからな、俺いつも使ってる。
金くれ、スティーマーだ、金くれ。それは無理でしょ。あんたの影響力が大きいからつっても、あんたの一言でいっぱいことを味の素売れるわけじゃないんだからさ。俺上手だろ、味の素って言うんだよ、あれね、最後ね、あの音と映像入りのロゴみたいなやつって面白いね。ほんだし。まあ何でもいいよね、ほんだしじゃないやつも時々使いますけどね。まあ本当に楽ちゃうね、これでもう味噌汁だからさ。やっぱ大事なのはなんていうの、マイクロバイオームを大事に使うんですよ。はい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 、わかりました。おいおい、ちょっとフリピンピーマンあったからこっちから最初使います。これどうする、もうみんな入れてくったくたに煮るか。そうしよう、あんまり面倒だからもうみんな一緒に煮ました。使いました、疲れんだよ。ちょっといろいろと今日は忙しかったから、今日はじゃないよ、もう一日経ったんだよ。こんなに入ってるね、具ね。ちょっとでも要するにこの野菜を煮上げるわけだからね。水ね、もうちょい水入れてみようか。はい、もうちょい入ってビーン、あとは終わり。はい、それでこれね、これはまゆちゃんのご飯ね、明日、明日というか今日の夜作るんだよね。なくなるから、ソーセージだよ。なんか貧乏くせえなぁ、この食い物なぁ。俺ね、あの大好きなんだよ、俺。うちの服がね、よく作ってくれましたね。魚肉ソーセージってのは、なんかまあ、まあ練り物だからな。それがね、やっぱり当時はあれだよね、子供にお腹いっぱい食わせて肉食ったって聞いさせるからね。これソーセージじゃないよ。いや、ソーセージだよね。はい、ピーマン、ピーマン軍団、やっぱやっぱね、それピーマンとこう一緒に炒めてさ、醤油にしちゃう、醤油で一緒に炒めてさ、ちょっとあの酒足してやるんだけどね、これがね、美味しいね。ピーマンの味とこの魚肉ソーセージが微妙にこうぶつかり合う味、これはおそらくここでしか食えないよね。いや、どうぞで食えねえろ、やんねえもん誰も。そんな喜ぶのよな。はい、じゃあ始めましょうか。はい、やっぱ、うん、はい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 、これどうしよう、これもなんか死ぬまでよね。塩を振っておってしまっとくか。大体あの作るもんなくてピーマンと牛肉ソーセージだったらこれだよね。いや、それ相当いつでもやれるっていう感じがするよね。牛肉ソーセージいつも買っとけよ。でか、はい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 。これどうすっかな、これな、これはちょっと、こんな、ね、ちょっとこう塩コショウしといて昼振ろうか、ね、ちょっと室温に戻しといてもいいかもしれないね。まあどうするか考えましょうやん。魚肉ソーセージってさ、結局はかまぼことかなんかのこうやるんだよね。
やだろ、かまぼこの親分。おちなみに僕の一番古い友人、かまぼこの親分。あ、うまそうじゃない、かまぼこの親分。微妙にこう熱が入っていくとさ、油と熱が入っていくと微妙にかまぼこの出汁が出るんだよね。これが面白いよね。で、そこにピーマンが入ります。温度下げながらね、ピーマンは独特のうま味があるからね、それがこう上がってくるからね、で水分出てくるからね。はい、やっぱこの水分が出てきて、おお、こっちも OK だね。こっちが味どうだな。味どうが出してもね、大したこと言うわけじゃない。ちょっともこっち過剰だからさ、ちょっと味噌汁つけた。もうちょいピーマンから旨味が出ないとダメ。弱火出ながらこれって、そこに味が入ってくるからね。で、注意かけてやる。それの味は、こうなる。魚肉ソーセージがついてからね。ただ、旨味は水にね、そこについてるから、それを、持ち上げないとね。これで持ち上げるんだ。で、持ち上げてやって、こちらからも持ち上げてやるね。縦だから。で、強火でずっといくとあっという間にこう、煮えていくんでね。そこまでちょっと見てみると。いいね、なくなりました。 OK。 で、こっち、いや、魚はね、もう作ってあるけど、魚焼いたの、昨日焼いたの残ってるからね、十分十分ね。え、これがうまそうじゃろ。うん、OK。 はい、で、これはちょっとこの辛めの塩コショウをね、こう、うわ、かけすぎだろ。まあいいよ、辛め塩コショウをして、うん、おう、
なるほどね。あ、面白い味になってる。ナスは酸っぱくなるな。酢の味が強くなるね、ナスね。これすごい美味しい。これ大根？ということで、ちょっと片付けてから食います。はい、じゃあ皆さんもお幸せご飯食べて元気に過ごすことでございませんが、今日日曜日ゴーゴー。じゃあね、バイバイ。